このコーナーでは世の中でまことしやかに語られているあの話をアリさんを招いて検証していきます。さあ、陰謀オカルトウェンズデー、先週に引き続き、アリ森住登場ですよ。よろしくお願いします。よろしくお願いします。横に変なおじさんいましいますね。気にしないでください。こんばんは。いやー、痩せたね、しかしね。びっくりしたよ、今日久しぶりに会ったら。アリひどいね。もうね、アリ先生面白かったね。全然変わっちゃった。ね、俺全く気づかなかったって言ったじゃん。本当に。本当に。本当よ、太郎ね。本当別人ですよ。びっくりしました、ね。オンエアのオンオフっていうのを俺はアリ先生から学んでるから、ね。なるほどね。もう別人です。アリさんは本当に太郎には興味がないんだなってことはよくわかりました。違う、違うんですよ。僕も最初に会った太郎さんのイメージずっと持っているから、その最近太ってたっていうことも気がつかなかったんですけど。先生やめてくださいよ。いや、でも言われればすごい痩せたねって。本当に悪いんだよ。これね、あの太郎とアリが会ってから5分10分何にも気づいてなかったからね。全然。本当にね。まあ、それキープしてるのがすごいですよ。だから番組企画で痩せて、大体みんなまた、リバウンドして太るじゃない、うん、それをキープしてますよね。すごい、いや別人ですよ、別人。やめてやって、早く陰謀早く。さあ今日はですね、はいはい、フライングヒューマノイドでした、ね、フライングヒューマノイドって皆さんご存知ですかね、その単語として。ロボットのヒューマノイド、うん、日本だとね、うん、ヒューマノイドって、うん、ノイドがつくとなんかロボットって思っちゃう。なるほどね、うん、そう、まあヒューマノイド、要するにヒューマノイドって人間型ってことなんだね、意味ですよね。番組の冒頭で今日確認しました、うん、そのと。特にロボットは関係ない、関係ないのね。要するに人間の形をしている存在っていうだけなんですね、うん、フライングは飛ぶ、飛ぶだから、はい、バタバタと飛ぶ人間型の存在という意味です、うん、まあ、つまり上空に人が飛んでるって話でしょこれ。まあそうですね、人型のものが、人型のものがね、これ生物なのか何なのかよくわからないですが、はい、うん、あのシカゴでね、うん、すごいんですよ今年フライングヒューマノイドの目撃が多発してるんです。多発してますか、はい、はあ、このフライングヒューマノイドの専門家、うん、ロン・ストリックラー氏によ、いるんです。ロン・ストリックラー氏によるとですね、今年に入ってからシカゴで目撃されたフライングヒューマノイドの報告が40を超すと。40回、これ報告されたものだけですからね、うん、彼のところにね、うん、世界最大の UFO 研究組織ムーフォンにも複数の目撃例が報告されています、うん、例えば今年の4月15日4時間の間に3件の報告があったと、うん、ね、まあ、大体あの平均的にフライングヒューマノイドの報告って、うん、この専門家によると、まあ月に1個あるかないかぐらいなんです、ね、うんうん、まあ年にまあ10回あるか。そうですね。8件ぐらいらしいんですが、はい、まあ今まだ9月ですから、9月、9ヶ月の間で40件を超すっていうのは非常に珍しいそうです。うんうん、で、多くはミシガン湖周辺で目撃されているんですが、うん、そのまあフライングヒューマノイドの形なんですけど、これはあの目撃者によって、ちょっとこう変わるんですが、うん、基本的には背丈が、1メーター80センチから2メーター40センチぐらいと。でかい、ね、背高い。でかいです。うん、羽の大きさは、まあ3メーターから5メーターぐらいと。巨大ですね。巨大だね。で、コウモリやフクロウに似ていて、光る真っ赤な目が特徴ということなんですが、うん、シカゴで最も高い建造物、シアーズタワーから飛び立つのも目撃されているそうなんですね。その見れる距離としては目視ができるぐらいの高さを飛んでるってことなんですか？まあこれその状況によるんですけど、すごい高いとこ飛んでるのもあるし、結構低いところもあるし、うん、あの、すごいたくさんのエピソードがあるんですが、うん、まあちょっと一例を紹介しますね。よろしくお願いします。シカゴ警察のこれおまわりさんの証言なんですが、うん、2017年の6月29日、夜11時15分頃、シカゴの、アーバン・グレッシャムというところをパトロール中、うん、アパートの前にあの人だかりがいっぱいできていたそうなんですよ。で、お前さん止まってっていうふうに挨拶されて、うん、パトカーを停車して、
まあ、アメリカの警察は必ず二人一組で、そうですね、あの動くので、相手が銃持ってるといけないですからね、はい、パートナーと共に車から出ると、うん、そこにいた人たちにアパートの屋上を指さされ、うん、視線を向けると、うん、約1メーター80センチほどの細い人影を目撃します。ほう。で、幅3メーターはある大きな翼が見えたそうです、うん。で、これまあ、誰かがそういうこう格好して、なんか上に立っているんだろうと、うん、まあ、暗い中だったんで、うん、シルエットが見えたそうなんですね。うん、まあ、顔とかそういうディテールは全く見えなかったそうなんですが、うん、まあ、そのね、さっきも言った通り、コスチュームを着ている誰かだと思って、うん、懐中電灯を照らしたところ、うん、バサッと飛び立ち、ほう、南の方向へ悲鳴を上げながら飛び去った。悲鳴その悲鳴を聞きたいね。ね、そう。約5秒ほどで見えなくなってしまった。うん、で、まあ、その後集まっていたその野獣馬の人たちからこの警察官話を聞くと、この辺りではここ2日間多くの人が、この謎の生物が飛び回っているのを目撃していると、うん、で、まあ、これ報告するかどうか悩んだそうなんですが、うん、お前さんとしては上司に報告書を提出したと言っています、うん。で、この話が出た直後にですね、シカゴトリビューンという新聞社が、うん、シカゴ警察に問い合わせたそうなんですね。このレポートを、公開を求めたと、うん。ところがシカゴ警察はそんなレポートは存在しないとコメントしています。うん、ただ、この日、この事象をこう目撃したという、そのおまわりさんとも話したという複数の目撃者は名乗り出ているそうなんですね。うん、なるほどね。他にもね、警察官が、公務中ではないんですけど、うん、ミシガン湖でですね、友達の誕生日パーティーをこう船の上で開催していたんですって。うん、そのところ、まあ、めちゃめちゃでかい180センチはある、この人はコウモリというふうに表現していますが、コウモリが船の上を3回回収して、うん、モントローズ方面へ飛び去るのを目撃しているんですね、うん。この日は月が出てたそうなんで、まあ、その月明かりにシルエットで、まあ、ロマンチックじゃないですか、月明かり。本当に。映画の一場面みたいだね、なんかね。スピルバーグだね。ね、そんな感じだよ。そんな感じですね。で、その5分後、緑色に光る UFO らしき物体を目撃していまして、うん、この警察官はムーフォンに、レポートを提出しているんですね。まあ、比較的社会的信頼性が高いと思われている警察官の証言をちょっと紹介したんですが、うん、一般の人たちからも、はい、もちろんたくさんの目撃証言が寄せられていて、うん、これ写真とか、まあ、見たい感じですよね。見たいですね。うん、見たいですね。ちょっとやっぱり夜、こう、出現しているのは映んないらしいです。そういうことですか。うん、昼間の目撃談はないんですか。昼間のその写真はいくつか出てます。かなりぼやけた状態で、まあ、確かにコウモリみたいに見えるねみたいな写真はいくつか出ているんですが、まあ、とにかくこう目撃が、たくさん出ているということでね、うんうん、このやっぱフライングヒューマノイドのエピソードを聞くと、確かこの陰謀コーナーでもやりましたよね。あの60年代バージニア州ポイントプレザントで起きた、モスマン騒動、ガオトコ騒動。はいはい。1966年の11月12日から1967年の12月15日まで、目撃が多発したモスマン。これも目が真っ赤で、背丈が1メーター80センチぐらいある、フライングヒューマノイドの一種なんですが、うん、まあ、この事象はね、最後はシルバーブリッジという橋がですね、崩壊して、46人が亡くなる大惨事をもって、この事象って収まるんですが、毎年9月はですね、ここはモスマンフェスティバルという今でも開催してるんです。大きな銅像もある、まあ、このポイントプレザントといえばモスマンという、うんうん、ジョン・キールという作家がですね、この事象についてモスマン・プロフェシーという本を書いていまして、このジョン・キールっていう人はね、メン・バークを有名にした人なんですよ。ちょうどこの事象があった時に、そのモスマンを目撃した人たちが、政府の職員だと名乗る謎の黒ずくめの男たちにこの話を絶対外部にするなと脅迫されていくわけですが、うんうんうん、映画にもなってます。2002年にですね、リチャード・ギアが主演で、プロフェシーっていう映画、化されていて、予言っていう意味、そうですね、うん、ガオトコ予言みたいな、ガオトコ予言ですね。これ実話なんで、興味がある方はぜひ見てほしい。まあ映画的にはめちゃ面白いですよ。へえ、ちょっとホラーチックな映画でね、うん。まあだからそのフライングヒューマノイドの話、まあ UFO 現象同様ですね、実はもう人類の歴史と同じぐらい昔からこういう事象っていうのはこう言われてきているんですけどね。なるほどね、うん。まあだからそのモスマン同様、まあある人たちの中では
要はそのモスマンが目撃された後にその橋が崩壊して46人が大惨事が起きたから近々シカゴでなんか大事件が起きるんじゃないかみたいなことを言ってる人がいるわけですね。なんか悪しきことが起きる前兆として、うん、そのフライングヒューマノイドが今シカゴに現れてると。まあ昔からその羽を持ったその人間型の、まあ、魔物とかいろいろいますね、うん、例えばメソポタミア文明の魔物の中で最も有名と言われてパズーズという魔物がいます。これ羽の生えた魔物でライオンの頭にサソリの尾っぽを持っている風の魔王とされたものなんですが、うんうん、これなんかお守りとしてあの多くの像が制作されたそのすごいこうあの力を持った魔物なんで他の魔物を遠ざけるとやっつけてくれるっていうかね、うん、このパズーズはあの映画エクソシストの一番最初に出てくるのがこれパズーズですね、うん、あの考古学者が、あのイランだかイラクだかでそのこう掘っているところこの像が出てくるっていうシーンから、うん、このエクソシスト始まるわけなんですが、うん、まあ非常に有名な、まあフライングヒューマノイドの一種ですね、うん、あと例えばヒンドゥー教の神話に登場するガルーダこれも有名なフライングヒューマノイドの一種でガルーダあの仏教の神話にも登場してね、うん、あの例えば今でもインドネシアの航空会社ガルーダインドネシアというふうに言いますがこれもあのフライングヒューマノイドの一つで、日本ではねカルラとカルラとカルラとカルラこれまあ仏教を通じて日本にもガルーダのその神話の話は入ってきてるんです。 あと日本はほらカラステングがいるでしょ。カラステングね、はいはい、フライングヒューマノイド、うん、このカラステングなんかあの源の義経牛若丸に剣を教えたと言われている、うんフライングヒューマノイドの一つですね。そうなんだ。そうですね。すげえ今日来てよかった俺。あとあれですよ、ギリシャ神話にはですね、うん、ハーピーというのが登場するんですよ。これは顔と胴体は女性で、羽が生えた非常に醜い魔物としてさまざまなギリシャ神話に登場、あのダンテのインフェルノなんかにも登場しますし、オーヴェという詩人がいますが彼の作品の中にもハーピー、要するにもう本当に大昔からこういうその羽の生えたものがこう飛び回っている話っていうのはあるということですね。なるほどね。まあ人類はねその常にこう飛びたいという願望があるでしょうし、うん、そういうものに対してこうなんていうの憧れを持ってますから、うんうん、何かそのそういうものが、うん、そういうこう飛んでる大きいものに対して自分たちを投影して人のように見えてしまうということなのか。でもさっきそのデイブが言った通り、うん、その後こう悪いことが起きるじゃないですけど、うん、ちょっと悪しきものとして捉われることが多いんです、ね、よく誤解されるんですけど、うん、西洋の天使います、うん、あれ羽はないですからね、もともとはそうなの。ルネッサンス以降なんですよ、あの勝手にその画家たちが羽を描くようになって聖書を読んでも聖書を読んでも、まあ、聖書の元になったさまざまな、例えばゾロアスターとかミトラ教のこう伝説なんかを読んでもあの天使は羽はありません。うん、だジョンをいつも飛びたい飛びたいって言うてから悪いこと起きると思うよ。これ人を最後のオチに使う。空飛ぶ人間の話戻しますけど、はい、シカゴでだからものすごくあの目撃が今年から多いっていう、うん、ある説ではちょっと待って、もしかして今ドローンっていうのがすごい流行ってるじゃない、はいはいはい、なんかドローン少年もなんか日本でもいたじゃない、うんうんうん、で今まあ結構安い金額で購入できて、うん、もしかして、うん、そのドローンを使って、うん、要は模型みたいな、うん、人間の形のした模型をドローンの前にくっつけて、うんはいはい、誰かいたずらで飛ばしてんじゃないかみたいな、うん、だからこれだけ目撃が多いんじゃないかみたいなことも言われてるんですけど、ね、はいはいはい、はい、このシカゴでその可能性もあります、ね、ただまあそのなんて言うんですか、あの羽をパタパタやっぱさせてるらしくてそれはなかなかドローンにはできない、ね、あとその悲鳴を上げていなくなるっていうのもね。でも俺久々にアップしようと思うけど、数年前デイブ・フロムっていう男に多摩川に呼び出されたんですよ、はいはいはい、俺多摩川に呼び出されるなんて中学の先輩に殴られて以来なんで、殴られるのかなと思ったら、なるほど、お前ドローンって知ってるっつって超安いうちわの反発するあった俺何このために呼ばれたのみたいな見せたかったね、見せたかったね。いやあれでジョージカークル飛ばしたんですよ。そうだ、本当ジョー横水も来るはずだったけど来なかったんですよ。そうだ、あその前に
二人で花火やったんだよ。そう。あれをなんか怒られたんだよ。まあ、一応まだ動画の残ってますよね、あれ。まだある。あれ怒られたんだよ。デイブフロム YouTube に一応まだ残ってる。一応残ってる。あんまり積極的に見なくてもいいっていう、ね。これでもさ、その、うん、シカゴでっていう場所にはなんか意味があるのかね。いやだって他には目撃がなくて、ここにその集中してるっていうのはさ、この場所的に何か施設が近くにあるとか、そういうのはないの？ねえ、どうなんでしょうね。ちょっと、イリノイ州全体でも、こう、出没し始めていると。うん、まあ、あとはまあ、その、レイクミシガン、ミシガン湖、うん。ここは昔からそのまあ、なんていうんですか、UFO 現象だったり、ちょっと奇妙な、パラノーマルアクティビティがあるところっていうふうには言われているんで、うん、そのこう、ね、ミシガン湖と何か関係があるのか、とも言われていますね。うん、まあ、これも本当その、本当にこう年代別にあるんですよ。例えば1990年代はですね、タンザニアで、ポポバワって、これも まさしくフランヒューマン、ヒューマノイドなんですよ。これが出てパニックが起きてるし、うん、70年代イギリスだったらアウルマンって袋男っていうのが出現したりとかですね、メキシコだったらレチューザというのが有名なフランヒューマノイド、ヒューストンバットマンとかですね、バットスクワッチとか、まあ名前はいろいろ違うんですが、結構いるんだね。これ今本当にちょっと、僕も今回調べて、こんなにいるのって。そうなんだ。どの時代にもこういうこう事象っていうのは出ていて、ある意味珍しいことではない。で、ダーってこう目撃例がわーって出て、さってこうなくなるっていうのがこう特徴なんですけど、まあこれは一体何なのかっていう、例えば、ネイティブアメリカンの話の中では、シェイプシフターっていうのが登場します。これはいわゆるこうシャマンたちがですね、変身することができると。要はこう狼になったりとか、うん、まあそのシャマンの道を極めるとですね、うん、シェイプシフターになれるらしくて、要は鳥になったりとかこうするっていう、その実があるっていう、その姿が変化できるんだね。そう、変化するっていう、そういう実があるっていう話だったり、はい、あとはその人間がそのなんていうんですかね、そのこの異次元のものを見た時に、うん、全くそれがこう目ではもう認識できなくて、自分のこう脳が作り上げてしまうんですね。その UFO 現象も それの一種だっていうふうに言う人たちもいるんですけど、うん、要するにもう訳の分かんないこの次元とはちょっと違うものを見ちゃった時に、脳がそれを理解しきれなくて、うん、それぞれの脳でそれに一番近いこう、はいはい、違うものにこう置き換えるっていう、そういう現象があるっていうことを主張する人たちも、まあ、確かに記憶する時に何にもひな形がなかったら記憶できないから、うん、自分の中にある引き出しに何か一番近いものに寄せてるから、うん、そういうことになるっていう可能性もあるのね、うんうん、まあそれはまあパラノーマルのこう世界ですけどね、うん